面が見えない。おはようございます。敵って言ったからさ、いるよね。こちらが主導権を取った何か入ってるかな、大丈夫かね。敵の RCXD を発見。大丈夫でしょう。じゃあ無理だった。セレブはケアパッケージの投入を要請する。敵のタックでプロイビーコンオンライン。そういうは無理です。敵が上空にドローン部隊を展開。なんかダメな気しかしないな。あかん追いかけてるだけ。痛い、マジで引っかかった。ちらどこにもいない。嘘でしょ。よいしょよいしょ。作戦エリアに敵の RCXD。 M がうんちだ。なんか登ろうとしなかった。気のせい。刺された。M があれ M じゃないか、絶対違うね。敵が上空に CUAB を展開。なんか飛んできた。こっちで音がするけどうわ負けた。マジか、おかしかろうて。敵のタックでプロイビーコンオンライン。 0.5 やで。ほんまやば。後ろ今言ったよね、後ろ。何してるんだろうこの人。めっちゃ切りつけてた。ノーマットは CUAB の投入を許可する。 HP 回復してこれ。頑張れ。頭が抜かれた。マジか。行かん方がいいかな。やめとこ。これワンチャン後ろ行けるのでは。ズダズダダ。なんかの音がする。ごめん遅かった。それもしかしてこれ敵やでな。これめっちゃ敵やんな。敵だよね。当てれない。敵の RCXD を発見。今見えた。なんかなんて言ったらいいんだろう。プレイステーションを回してしまったがために武器がいいのがなくてやばい。ひどい。これそれは喧嘩打っちゃいかんやつ。 RCXD を使う。こっちからです。みんないない。ロードしてこっちか。よいしょよいしょ。
弾がない。 UAB の投入を要請する。こっちから行くか。よし。あ、負けた。お疲れ様でした。我々の雇い主は後悔しているだろう。これなんだこの武器。ルインダウン。もうなんかね。奴は終わりだ。それタマちゃんじゃない。いやはは死んゼロをだ。排除。恥ずかしい。待ってよ。と実況を上げるつもりが全然実況になってなかったやばいやばい。この時間怖い人たちしかいないのかな。やばいね。こらそうあのね、これが欲しい。銃剣が欲しい。銃剣まで37歳。今何歳だ。13歳。遠いわ。頑張ろう。で、あとはね、これブラックマーケットもね、頑張りたいね。よし、次こそは勝てますように。ポンポン。さあやっていこう。ノーマット使いたかったエクスプロイトスクリプトをロードする。いっか、諦めよう。ワンちゃんが可愛いから使いたいんだけどな。あれ、これ違うやつだ。カスタムがこれでやっとる。時は金なり。これがいい。こちらが優位に立っているぞ。こそノーマット負けた。通過したかな。通過は早くないか。まだいそうな気するんだけどな。スタイあるし。いやだ、嘘です。これは負けるのは大変申し訳ない。やだ。こちらが主導権を取った。道を変えて。嘘、そげなところおるん。ほんまになんか腹立つな。早銃剣もらいたい。いまいち敵がセンサーダート焚かれてる。Here we go。来るよね。来ないかな。あの子ついてこう。これ食べてこ。これ目の前の人。追いつけない。早漏が撃っちゃった。よいしょ。起きてきた。起きてきた。いない。いやー、マジかあっぱれだね。あ、ごめん、味方だった。めっちゃ撃ってた。お、ワンチャンしたかな、この人。した？あ、くそー、逃がした。
いやー、その距離は無理だな。タブちゃんにはどうもできん。お上手。ちょっとリロードしたいからお家に入らせてほしいかな。いやー、眩しい。何これ。もうどうしようもないよ。あれどうやって逃げるんだろうな。これは下か。うわ、マジか。よし。 RCXD を操縦する。敵いっぱいいそうなんだけどやだな。いやー、無理だ。ほっ、いるかな。どうかな。あ、見えた。こっち来るよね多分。なーけだ。あ、これ投げ込めばいいのか。オッケーオッケー。円がちょ。 KIA。よっ。ワンちゃんやられちゃったよ。来そうかな。いやー、眩しいよ。バカバカ、ほんとバカ。勝利は目前だ。何してんの。あ、この人守ってあげな取れ。きゃいけないかな。え、ねヘルストームの発射を許可する。え、来い。なあなあ。ダメだこりゃ。やばいね、こんなに難しかったっけ。あ、こっちか。お、勝者には報酬を与えよう。逆になんか、うん、ありがとうございましたって感じですね。もちもち10の10です。1か。頑張ろう。とりあえず今日はレベル20までは行きたいな。よいしょ。さあ行くぞ。ブラックマーケット、ここやだ。うわー、なんでここになるの。絶対嫌なんだけど、ここやだな。帰っていいかな。ここね、すっごい苦手。どうしよっかな。あと3人のプレイヤー。やめとこうかな。でもな、やめとこ。えい。どうかあそこじゃありませんように。いいところ来い、いいところ来い。ここなんかショッピングモールだっけ。基本一人で喋ってるのでお気になさらず。
ワンちゃんノーマッドレディー。かわして。バッテリーとノーマッド。ルイン強いのかな。チームデスマッチ。成果に応じて報酬も増える。容赦するなよ。敵を引き離している。よいしょ。問題は来るかな。シャツ聞こえないし行こう。いやーめっちゃいた。だが仲間が仲間がやってくれなかったのかなあれ。ねえこっちあれ逆走してた逆走してた。どっちだこれ。いやー負けた。よっえっこらしょとおいしょ。後ろこっちか。ほっ仲間がね詰めてくれるからね言ってあげた方がいいのかなって。あー燃える燃える。マジなこれもやだ。タコム UAB を飛ばせ。やったー。成長したぞ。いやー嘘でしょ。クポあ違うな。待て待て待て。一匹いるぞ。お尻が怖い。いや早くレベル上がりたいな。上がるの時間かかりそう。試合に弱い。でも来そうだよね今。いやーいたー。この距離違うよね。おぼこう戦っていい距離ではない気がする。ということでいやらしいのを仕掛けてとりあえず逃げるかな。でもみんなこっち見てないけど来るんじゃないの。やっぱり来た。あちょっと待って待って。何がどうしてそうなったの。ありがとうございました。なんかコメントちょっと待って。コメントしてくれたけど読めなかった。申し訳ない。ルインはケアパッケージの展開を強化する。タナちゃんタナおいコメント読み上げ機能やったんだけどな。申し訳ない。コメントがセンサーダートを発射する。読めない。コメント来ると思ってなかったからコメント機能が申し訳ない。許してね。来るかな。敵のタックでプロイビーコンオンライン。もう一回。あそれお兄さんタマコがどうにか。上空に敵の UAB。 こっちか。これ嫌な音がするんだけどさ。大丈夫？あ大丈夫だった。よかった。何この団体行動を乱すなみたいな。ターコム変装も投入しろ。負けた。一応フレンドです。タナちゃんか。あお久しぶり。あれなんかね久しぶりだよねタナちゃん。
久しぶり。お元気ですか？たまこは元気じゃないです。体調良くないので。作戦エリアに敵の逃げる。 RCX で今ねめっちゃいたよね。まだいるよね。絶対分かってないと思う。やっぱ分かってないかな。あれ違うセンサーダート人？発射。たまこの知らない人だっけ？ターゲットをあぶり出す。申し訳ないね。あれか、あんまり最近は一緒に遊んでないタイプかな。申し訳ね。最近ね、なかなかノラでやってることの方が主導権を失った。多くなってしまったので。よし。なんかさ、上にいるのかこれ。いやー、その反応すごいな。負けた。通知する。敵のタックデプロイビーコンが起動。上空に敵の UAV。絶対分かってないって言われてなんか悔しいなって思っちゃった。ダブダブ2の、ああそう、確かにね、ダブダブ2の時ね、主導権を取った。やってたね。我々が優勢だ。勝利をつかみ取れ。敵がライトニングストライクのターゲッティングを行っている。最近敵のタックデプロイビーコンをダブダブ破壊した。2やってます？皆さん。ルインは UAB の投入を要請する。なんか最近ね、ビオ4買ってから全然やってないから。アサルトパックを用意した。負けた。ワンちゃんだそう。あ、なんか勝った。お疲支れ様でした。払いに見合う働きだ。1回しかやってないのは多分ね、記憶にござんせん。ビオ4も飽きてフォトナやって、みんなフォトナだね。フォトナイトです建築しながらやるやつでしょ。マジかー、フォトナはね、間違えちゃった。ごめんなさい、間違えました。フォトナイトはね、たまこに合ってないと思ったからやってません。タナちゃん。いや、本当に記憶にないな。ごめん。姉子の枠で来た人かね。どうかな、タナちゃん。ノラであったのか、それとも放送の時に他の人のところであったのか、どっちなんだろう。もう覚えてないな。フォトナ楽しい？っていうか今日お休みなの？学級閉鎖ですお休みとかかね、たなちゃん。さあどうなのでしょう。また同じところ。なんかね、こうどんどんねキルレがね下がっていくの。こう急降下していく。ID は中谷ってやつ。やつな。中谷ってやつな。何やつなって何？ノーマッドはターゲットに接近する。あれもしかしてさこれってなんかライブを始めましたっていうのがフレンドにみんなに知れ渡るの？チームデスマッチ。めっちゃ恥ずかしいやつやんそれ動くものは敵と思え。設定直さな。なんかそんなね、
見るほどのものでもないですよ。こちらが主導権をこの取った人絶対ナイファーだよ。今ね走ってきたよね。なんか喋ってる人いる。お使いのインターネット接続。あ、じゃあ使いね接続。あ、どういうことだろう。プロキャス止まっちゃうかもしれない。なんか回線がうんちなのかもしれない。くそ、やはりナイフか。ナイファーの場合はね、いた。そっちナイフがいるよ。いや、ナイフがいるさ。お上手お上手。通知は来ないよ。やべえ、通知は来ない。誰が演してるか。あ、そうなんだ。タマコ演してるよ。明日で休み最後なんだけどね。そう、あ、そうだったんだ。通知でね。わざわざありがとうね、タナちゃん。またやろう。フォートナイトは多分できないけど、難しいな、フォートナイト。また遊ぶ時があればね、一緒に遊ぼう。ビオ4飽きたんでしょ。でもいいよ、もう一回やってもいいんだからね。ボムが後ろ来るかな、どうかな。後ろだー。やだ、あの人嫌い。なんかナイフでこうチュンチュン来て。会社で暇だから。おい、会社で何をしてるんだ。ダメだろう、仕事して。タックデプロイビーコン設置完了。お仕事中にしたらダメでしょ。あタックデプロイビーコンを使ってくる。あ、いいな、会社で。やばー。タックデプロイビーコンを使ってくる。頑張っても楽しくお聞きなすってくださいな。もう本当はああいう人やだ。味方のタックデプロイビーコンオフライン。会社で見れるの。作戦エリアに敵の RCXD。 ねえ、めっちゃ思ったけど、会社で敵の UAV が旋回してる。スマホから敵が複数機見てるのかな。 UAV を稼働させている。それともパソコンからなのかね。タナちゃん仕事はちゃんと仕事しにや。怒られるべ。お、守った。なるほど。俺たまこちゃんより多分年下だから。マジで？あれ？まあそうだよね、多分たまちゃんの方が年上だった気がする。この人嫌い。そう、 YouTube で動画を上げようと思って、とりあえずね、後で文字起こしでもしようかなと思ってプロキャスを始めてみた。そうタナちゃんは放送とかしてないの？ありゃー、むけた。あ、今美味しいできそう。美味しいできた。美味しい。いや、そりゃ美味しくない。嫌な人に見つかった。ね、ありがとうね。通信、敵のヘルストーム接近。ケアパッケージの投下地点をマークする。ああ死んでしまった。
しょ。見えないな。列にいるのはミッションを終わらせてからにしろ。ワンちゃん頑張れ。いけいけ。ワンちゃんどこ行くの？進んでおくんなまし。プロフェットはライトニングストライクの攻撃座標を送る。マジだ。どこだ？あ、でもキルって書いてないけど、キルしたのかなこれ。メッシュ前に引っかかった。あ、やばいやばい。あ、なんかこれで奴らも迂闊に手出しはできないな。いいね、やっぱり寝起きだけど12の10です。暴言出ちゃうから放送できない。あ、わかる最近ね、ノラでやってるのね、なんかつい出ちゃうんだよね、こう暴言が。タナちゃんそんな暴言してたっけな。イメージがなかなか思い出せないから。まあね、まあ一緒にやってるときは暴言は吐かない方がいいんじゃないかなまあ出ちゃうもの仕方ないけどね。あー、まだ遠い。この37までね行きたいんだよね。バイパー欲しい。あー、ここか。やだな。あれ、ずっと喋ってた人いなくなっちゃったね。どっか行っちゃった。あ、このゲームの話ね。あ、そうか、今思ったけど、たまちゃん今日あれだね、お仕事中ってことは今ご飯の休憩？ご飯の休憩中かね。休憩時間に何してるのって思うけどまあ今後の配信方向は、まあ、BO4 と、あとね、ホラーゲームね、やったことないからね、一回ちょっとやってみたいなって。バイオハザードをね、新しいの出たら買おうかなって思ってるぐらいかな。めっちゃ金ピカな人がいる。これこっちがいいな。猫かぶってるから。何？誰が猫かぶってるからたのちゃんがチームデスマッチ。何？猫かぶってゲームしてるの仕事にかかるぞ。早く敵を引き離している。あ、またナイファいる。もうこのナイファやだな。リアルでの知り合い以外の時は暴言はねそうなのあ、まあ普段からね、リアルを知ってる人の方が敵の言い UAV やがすいって旋回している。いうのもあるよね。まあ卵のね、休憩12時半から。あ、まだじゃあ休憩じゃないのね上空に敵の UAV。 こっちいるよね今。いやー、流れた。まあ言うて卵も暴言吐くときは友達ぐらいだな。補給屋が回転だ。リア友ならね、言っても許される感ある。言っても許される感あれ？あ、ダメだこれ。どうしたらいいんだ。このビリビリの対処法がわからん。餌あれやだな。仲間か。いやー、難しい。
敵のヘルストーム感知。こうね、ゲームプレイ配信ね、楽しそうだなと思ってやり始めたんだけど、意外とね意外とゲームに集中しちゃうとね、お話できないんだよね。タバコの悪い癖です。ダメだ。これなんか勝てる気がしないぞ。今 0.29 だからね、一番ひどい。エイムもひどけりゃ、エイムもひどけりゃスコアもひどい。やーばー。いや 0.38 ダメだな。ビュー4は来たんだったらなんかおすすめの武器ぐらい教えて。休憩時間に行ってたまちゃん敵の UAV が旋回している。おすすめの武器だけ教えてなかなか倒せん。はよたまちゃん、はよ頑張れ。後輩頑張れ。やだもんあの人。敵のヘルストーム感知。うわー、あ、ちゃんと仕事して。たまこちゃんなんか頭弱そうしばくぼき様しばくぼき様、今ね猫かぶってたけどちょっと一瞬脱皮したわおつむがねタナちゃんそんなひどかったっけよいしょよいしょ。ゼロダウン。戦い方もね、おつむが弱そうでしょ。敵のスナイパーヘリが接近。ダメだ、もうダメだ、全然いけない。誰かのせいで頭弱そうとか言われる奴かららの思い通りにさせるな。こっち来るかな。いやー倒せないな。ここ嫌い。これうまうまできるんじゃないですかこれ。痛くないからな。痛くないからな。 UAB による監視を開始する。こうキルできないのかどうしようもねー。キルクソゲー。バッテリーを仕留めた。これもしゃがんとこ。後ろいるじゃんね。大丈夫かな後ろいっか。大丈夫かな。大丈夫じゃなかっこれ以上の損耗は許容できない。た。0.436の14ですか。はあひどかった。タムさんありがとね。お仕事行ってらっしゃい。さあ40分したら動画編集もいい感じになるので、あともう少しだね。よし、一回ここで休憩、お昼ご飯休憩入ります。ということで、お疲れ様でした。バイバーイ。ひどい結果めっちゃひどい結果なんだけどこれこれか、こっちか。あ、違う、これじゃないな、これか。これだな。これにして